はい、皆さんこんにちは。竹虎4代目です。さてですね、今日は鈴竹市場かごの修理です。先日ですね、また修理のかごが帰ってきました。今回はね、正真正銘の国産の鈴竹の市場かごが修理で2つ届きました。それぞれね、傷み具合やこれからのこの修理についてちょっとお話をさせていただきたいなというふうに思ってます。もともとね、この鈴竹の市場かごというのは築地屋なんかでね、板前さんやそのプロの料理人の方がこれほんと丈夫でね、でたくさん物も入って仕入れのものたくさん入れられて、でしかも丈夫で長持ちで、持った時にやっぱりこの柔らかさ、これ分かりますかね、この柔らかさ、この柔らかさがやっぱ腰当たりがいいんですよね。で本当にそう多用されていた、その辺りから人気になって、で主婦の方や今ではね、竹虎に働きに来ている若い女性なんかでもいろんな方がね、全国で使われている、本当にその日本の秀逸な竹バッグの一つです。東京とか朝早くも薄暗いうちからね、こういったものを持って歩いてるその板前さんなんかによく会うんですけど、一番気になるのがね、こういった壊れたとこあるでしょ。板前さんは料理はできるけど、やっぱりこの竹かごの修理できないんで、どうしてるかというとガムテープやなんかでよく貼ってるのがあるんですよ。いかつい板前さんはそれはそれで味があるかもしれませんね。でもね、若い女性とかあるいはその普通の主婦の方、おしゃれに快適に使いたいということになれば、やっぱりちょっと綺麗にね修理をして差し上げたいなというふうなことも思ったりしています。まずこちら、本当にねすごいですよ。これ使いのお客様見てください。これわかります？この竹肌綺麗な、これなんとも言えないでしょ。これわかりますか？これね、大事に使われてるんですよ。本当に大事に長く使ってるっていうのがね、本当によく伝わってくる。これと見てください。これツヤツヤで、もうなんかもう輝いてますやん。なんか塗ってるでしょ。これ知らない方が見たら、なんか透明の塗料かなんかにしても塗ってんのみたいなぐらい輝いてるんです。これ違うんです。これ竹の持ってる自然の油分と、そしてお客様が大事に使っているので、こういった照り輝きになってくるんですよね。今回の場合は一番傷んでるのはこういった縁ですね。このお餅っていうのはこれね、鈴だけじゃなくってね、籐なんです。で籐でこう巻いてるのが、ここだけ色違うでしょ。これなんで違うかというとね、お客様はこれ傷んできたんで、布かガムテープかかぶせてたそうなんですよ。でちょっとこう色合いが違ってきてるんですけど、ちょっとこう傷んでるよと。竹かごの一つの問題は、傷んで直したいと思ってもどこで修理できるのか分かんない、あるいは持って行っても修理はお断りされることが多いというようなことがあるので、全国の皆さんご安心ください。トラフ竹専門店竹虎、できるだけこういったかご手直しして修理して、皆様にまた新しくまさに新品のようになって長くお使いいただく、それが竹の使命であるしね、自分たちのもう仕事のやりがいでもありますんでね、修理どこでできるかわからない、あるいはこれこんなに壊れてしまったけど治るだろうか、そういった方はぜひね、竹虎に一度お問い合わせいただきたいなというふうに思ってるんですが、ここの持ち手、それからこの縁ね、これずっと壊れてますんでね、部分的にやっぱりやるのもいいんですけど、こういったところちょっともう壊れかけたりしてますので、もう緩みが出てるんですよ。しっかりギチギチと巻かれてるのがね、これもね一回全部巻き直しをしたいなというふうに思ってます。お客様が一番言われたのはここですけどね、これ力だけ、これね力だけっていうのは、こう重たい荷物がこう入った時にそこがスッとこう抜けてしまわないようにこういった竹を入れるんですが、この力だけがね折れてしまってます。角の部分ね、このやっぱこの四隅1箇所、ここは大丈夫やね、2箇所で3箇所、10日がりで四隅を補強した方が、これからまた20年30年50年ご愛用いただくには絶対にやっといた方がいいと思うんで、これだけ綺麗にされてますからね、やって差し上げたいなというふうに思っているので、それとね、もう一つ、この持ち手のこの紐のとこね、竹かごバッグで一番傷みやすいのはこういったね、持ち手とこのジョイント部分なんですよ。ここももう随分傷んでるんでね、まだまだもう一つ使えるんですけど、ちょっとこう心配なので、この紐の部分もねいっそちょっとやり替えて、これがでもね、もともとどんな色だったかというのを見せましょう。今日はね、じゃじゃんと、これ分かりますか？これ映ってます？きっちり。これね、作ったばっかりの鈴竹の市場かごです。まだ青いでしょね、ちょっと青みが残ってるじゃないですか。これ山から取ってきて編み込んだばっかりです。表面もねちょっとこうそやな感じ、野趣あふれるっていうかね、まだその本当に山でこう茂ってた感じそのままの鈴竹ですよ、これがね。ところがこれがこちらのお客様のように
大事に大事に愛情を持って使っているとこんなのあるんですよ。どう思われます？すごくないですか？竹。これが竹の魅力であり力ですよ。こういうのを見ると本当にもうなんかこうお金じゃなくなってくるんですよね。とにかく直してお客さんに喜んでもらいたい。竹すぐすぎてねちょっと思い入れが強すぎて。でも皆さん見てくださいよ。山に生えてる時これですよ。使ったらこうなるんやから。大事に大事に愛情を持って使ったらこうなるんやから。でこれまた娘、もしかしたらその娘のお孫さん渡せるんやから、手直ししたら。すごくないですか？やばいでしょ。これが竹なんです、日本の竹。だからほら最初の塔なんかもこれ真っ白いでしょ。これとこれって同じもんですよ。これが経年変色、素晴らしいやろ。これがこうなるんやから。こういった竹かごの魅力、使えば使うほど風合いが増して愛着が深まる。これもね、餅がこう新しくなって、口巻きも、こういった塔で巻いて、でここに塔係が入るでしょ。もうほんと最強ですよ。最強になります。でぜひね、お客様楽しみにお待ちいただきたいなというふうに思ってるんですが、これが青い作ったばかりで、これが愛用した色合い。ところがね、もっともっと40年50年愛用するとどうなるか。それがこれですよ。ガンとこんな感じです。またさっきのやつと比べてもまた違うでしょ。またちょっと違うじゃないですか。これももうすごく使い込んだいい味なんですけど、これまた違うでしょ。これをまた何十年使うと、30年40年使うとまたこんなになってくる。でこちらのお客様のカゴなんですけど、こちらさすがにね長く使っただけあってさらに傷んでるんですけど、もうほんとね、この口巻きにはねこの幅広の竹をこう芯に入れてるんですけど、もうそれすらちょっと傷んでますので、その辺りから全部やり替えて、この縁巻きは全部もうこうずっと傷んでるんでね、こういったところはね。それとそこはこれね、やっぱこうなってしまいます。ちょっと大きな穴がね開いてるので、これ一回ね鈴竹と鈴竹ないので、間だけ同じぐらいの幅に取って差し込んで角だけ補強して、でその上を塔でかかって補強したいなというふうに思ってます。でこれまでね力だけがねしっかり生きてるんですよ。でもほら見てください。西日本だとこういったね篠竹とか鈴竹とかで竹ないんで、普通だったらこれ全部間竹とか八竹でやったりするんですけど、これは篠竹でやってますね。でこの四隅塔で同じように修理して、縁巻きを直した後はこれで持ち手をね新しくつけて、こちらの顔と同じように何十年長く使えると思います。鈴竹市場箱、ついにですね修理が完成してね、綺麗に出来上がってきましたので、皆様にお見せしたいなというふうに思っております。大小2つのサイズが今日はあると思うんですが、実はこの縁巻きというのはね、鈴竹ではなくて塔でやってるんですけれども、2つともこの塔巻きが表皮を使った塔巻きではなかったんですが、それぞれガンと見てください。テカテカとちょっと照りも感じていただけるんじゃないかと思うんですが、表皮のついた塔のですね、表皮部分をきれいに巻いて2つとも仕上げています。カゴの表情、随分とその高級感とか見た目が良くなったのはね、このおかげじゃないかなというふうに思ってます。でまずですね、大きい方の鈴竹市場籠、こちらからちょっとご説明していきたいなと思うんですが、縁巻きはこう見ていただいたようにですね、これ分かりますか？綺麗に巻いてる。この辺りもずーっと綺麗に巻いてですね、どうぞ綺麗に巻かれてるでしょ。この壊れたこの縁巻き、ガムテープかなんかで巻いたりしてですね、色が変わっていたり、ちょっとですね、あんまり見た感じがよろしくない感じになってたんじゃないかと思いますけれど、まるでほんと新品同様のように生まれ変わりました。縁巻き以外の本体編みの部分はですね、やはりお客様が大事に使われてましたんで、さほど傷んだところはなくてですね、こちらの香りに関しては手つかずそのままにさせてもらっています。ただですね、やはりこのカゴというのはこういうふうにドンと置きますので、この四隅、この1箇所2箇所3箇所4箇所、この角の底の四隅、ここが一番傷みやすいんです。でここにちょっとした穴が開いたりとか、このひごが傷んでしまったりして穴が開いてたりしたんですが、綺麗な10日がかりでこの四隅補強されていますので、今後5年10年20年使っていただく上でもですね、重たい荷物を置いてドンと置くというようなことを繰り返しても全然へっちゃらじゃないかなと。こちらの大きなカゴの方は
力だけの方も傷んでました。これ一度見てください。楽しみです。じゃじゃんと。これどうですかこれ。あえてですね、ちょっとトラ竹を使って入れ込んでもらってます。せっかく竹トラで修理しましたので、日本唯一のトラ竹。独特のトラ模様の竹なんですが、これが四国の高知のわずか 1.5 キロの間口の谷までしか生育しないという不思議な竹なんですが、これは自分たちが守り育っている竹です。今年で131年になるんですが、これをね、せっかくですのでトラ竹を使った力だけで補強させていただきました。ちょうどね、このお客様のやつ、もう力だけが壊れてましたので、この横のやつはそのまま生かしたまま、この X の部分は何度もお見せしますが、トラフだけ。何度も見せますが、トラフだけ補強させていただいてますので、ちょっとやそっとの重さ、へっちゃらです。ぜひですね、安心してご愛用いただけたらいいなというふうに思ってるんです。お客様がね、本当に大事に大事にお使いしてるっていうのがね、よーくわかるんですよね。綺麗な艶が出てね、人工的にこういった輝き出るもんでもないですし、一朝一夕に出る輝きではありません。愛着を持って使われている家具は、口巻き部分。で、この四隅の、この四隅、そしてこの力だけと手直しさせていただいた自分たちもですね、本当に嬉しく思ってます。これをお渡しした時のお客様のね、喜んだお顔を想像しながら、本当にね、こっちまでハッピーな気分になってきますね。先ほどの修理させていただいたこの家具、これをさらにですね、数年長くご愛用いただくと、こういったますますですね、渋い深みのある、何とも言えない美しさをたたえてくる、こういったカゴに経年変色してくるわけなんですが、こちらもですね、先ほどのカゴと同じように口巻き等の表皮がですね、またいい感じで綺麗にこう現れた口巻きを綺麗にこう巻いてます。綺麗に巻いてます。どうです？綺麗に巻いてます。ですね、やはり同じように、この四隅を同じようにですね、綺麗に遠かがりして、一番傷みやすいこの四隅の部分、しっかり補強してますので、長くご愛用いただけるんじゃないかなというふうに思っています。先ほどのカゴとこちらの鈴竹市場カゴ、大きな違いが一つあって、それは何かというと、やはりこちらよりですね、こちらのカゴはね、より長く使われてますんで、若干その鈴竹のこの本体編みのひご自体も傷んでました。例えばここ、鈴竹のこの竹ひごみですね。高知県にはですね、こういった鈴竹の素材っていうのはなかなか手に入らないので、晒した間竹を鈴竹のひご幅と同じように合わせて割ってですね、で差し込んで補強をさせてもらってます。ちょっとまたね、こう色合いが違ったりして、またかっこいいですよね。使い込んで飴色になったひご、その間に今回白竹で修理させていただいたこのひごのコントラスト、なんとまたかっこよくてですね、また5年10年使っているうちにこの白竹自体も飴色に変わってくるんで、この本体のこの周りにまた馴染んでいく、こういったこともね、楽しみながらお使いいただきたいなというふうに思うんですが、この辺りの部分、この辺りの部分、そしてここですね。かっこいいですよこれ。どうです？ちょっとかっこよくないですか？補強したのがまたなんとも渋い感じでね、これをお客様お手にされた時にハッと言われるんじゃないかなと思います。間竹もね、なかなか強靭な粘りがあって強靭な素材ですので、鈴竹に遜色もないぐらい長くお使いいただけるんじゃないかなというふうに思っています。この内側には幅広の竹の芯が入ってるんですが、こちらのカゴはもうこの芯が見えてましたもんね。このようにまるで新品同様のように、いやいやその新品の何倍も魅力的、何倍も不具合よくですね、完成しました。もう自信を持ってお客様のところにお届けできるんじゃないかなというふうに思ってます。いやー、ほんとね、これを手に取ったお客さんどう思われるかな。これをね、こう持っていかれるわけですから、お買い物にね、トラ竹の力だけを補強したいんです。オリジナルそのままの力だけ。それぞれに味があって、やっぱそれぞれにね、この修理のストーリー性と、正直ほんと新品の市場カゴより5倍、10倍良くなったんじゃないかなと。本当にまさにお客様ならではの、お客様だけのですね、鈴竹の市場カゴに生まれ変わったんではないかと思います。そもそもね、このカゴをお預かりした時に、お客様のこのお使いになられているこの生活が目に浮かぶぐらい、丁寧に使われてるな、毎日のその暮らしの中で役立てられてるな、幸せなカゴたちだなって思ったんですよ。綺麗に完成させたいなと思って、これだけの美しい仕上がりに
なって心から喜んでるんですが、これをお客様のところにお届けして、ぜひですね、大事に大事に、これから5年、10年、20年、30年とお使いいただきたいなというふうに思っています。竹細工、竹製品。こういうふうにね、日本の伝統文化、竹文化というのは、壊れれば直す、壊れれば直す。で、大事に大事に一つのものを長く使っていくっていうのが日本の伝統であり、SDGs とかサステナブルみたいなことを言われるようになって、少しずつ見直されてきたんじゃないかなというふうに感じてます。お手元にですね、もっと使いたいんだけど、ちょっと壊れたんだけど、もっと長く使いたいよと、あるいはもう壊れたんで使わずに置いてあるよというものがあればですね、ぜひまた新たな竹製品に命を吹き込んでお使いいただけるということにもですね、つながっていくんじゃないかと思いますので、ぜひですね、竹虎の方にお声掛けいただけたらなというふうに思ってます。これだけ生まれ変わるんですよ。こんなに美しく。これは魅力ですよ。で、これがやっぱり竹の力であり、一つのですね、竹の大きないいところじゃないかなというふうに思っています。この動画をご覧いただいた皆様はぜひですね、そういったことも思いながら竹の素晴らしさ、竹の良さ見直していただけたら嬉しいなというふうに思ってます。ノーバンブー、ノーライフ。最後まで動画をご覧いただいてありがとうございます。グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。